社長からです。今日はですね、いつもお世話になっている美容師の菊さんですね、日頃の感謝を込めてアロハをプレゼントしようかなと思ってですね、こちらにやってきました。おなじみジャンキースペシャルさんですね。今から菊さんに似合いそうなアロハを見繕って、この後菊さんのところに行くのでプレゼント渡していこうかなと思います。じゃあちょっとカマさんと一緒に選んできます。ちょっと雰囲気違うから、やっぱせっかくならスペシャル行きたいんですこっちがワインレッド、はい、でこっちがホワイト、はい、一応こっちも着てみてます、はい、これ着てみてこっちも反応するので、やっぱあの入れてる色がまた葉っぱとかとの色が違うので、ね、やっぱ黒が明らかに人気で、それぐらいみんなアンスリウム黒を待ってたので。なるほど、はい、プレゼントで一番きついのがこう上げても使われないのが一番あれなんで、それがお互いそうですね。そうなんです。あとお互い服好きだからこそ、はい、これなんかちゃんと着てほしいなっていう、あまりに趣味じゃないやつあげちゃうのもちょっと、ね、うん、なんかそれは気持ちわかりますもん、ね、ただそっからハマっても欲しいみたいなね、エゴはあったりしますかね。でも、はい、まずクオリティってまず間違いないじゃないですか、はいはい、で着てもらったら間違いない商品なんで、まあ、結構個人的な理由もそのやっぱ青森生まれなんで、ねぶたとか、ねぶた的な、はいはい、絵とかそういう武者絵とか、はい、役者さんの絵とかそういう風に顔立ちがはっきりしてるものってのがすごい好きなんですよ。なるほど、渋いな。これいいな。自分がいいかどうかが始まっちゃいますからね、この辺が。そうですね、まあ、美容師これ着てたらなんかずっとバリカン持ってそうですけどね。そうそうそう常に食っていくみたいなスタイルっぽい気がするけど、いやでもこれいい、ちょっとやんちゃながらカモさんのアロハオンアロハ、そう、試着で今日ガラガラガラで、その100トラ長袖の方なんですね。長袖の方、なるほど。いやでもなー、これはちょっと下までがすごい、めちゃくちゃ欲しいっす、やばい。いやー、ノーマークでした。お、ありがとうございます。カモさん、ありがとうございました。こんなシールまで貼ってくれて。簡単ですけど。きっと喜んでもらえると思います。というわけで、今、キクさんのプレゼント購入しましたので、これから渡していと思います。キクさん、おはようございます。こんにちは。実はキクさんです。ちょっとキクさんにドッキリを仕掛けてまして。嘘。はい。すみません。実は予約入ってないんです。一緒に海に行きましょうっつって。ドッキリだ。おはようございます、キクさん。いつもお世話になってるんで、今日キクさんにプレゼント。俺にマジで。そうですよ。これ企画とかではなく。ガチでこっちが先行です。せっかくなんでちょっと撮ろうかなっていうだけで。え、マジで？はい、マジです、マジです。いやいや、キズもだってずっとお世話になってるじゃないですか。だからちょっと、いつかお返しをお返しをと思ったんですけど、キズさん、なんで俺、これ、今、これ、買ってきたんです。俺はこれで。キズさんの選びつつ、あ、これ俺も行きたいなと思って。はい。これはね、気に入ってもらえると思いますよ。私ちなみに何だと思います？何かな明日見ないでください、あの、タグが。あ、はいはいはい。もう予想だけでは、はいはい、アンスリウム、おじゃないね。なるほどなるほど。カーと、はい、カー表紙のやつかな。
標識？標識の止まれとかですか？いや標識じゃない、標識カタログの標識、はいではないで、ね、でもあるしカタログの表紙ですよ。あ、本当？はい、見てください。今期多分一番いいんじゃないのっていうおすすめのもの。あー、そういうの。そうなんですよ。これカマスさんがやっぱね、絶対に間違いないと。むちゃくちゃ嬉しい。うわ、わったー、マジっすかで、しかも、はい、ちょっと買おうと思って。マジっすか、完璧なプレゼントじゃないですか。3日中に、マジで。いや、それこそが多分プレゼントの一番いいやつじゃないですか。Fです、もちろん。すげー嬉しいんだけど、はい、わったー、やったー、よかった、よかった。そんな、はい、そんな幸せな。うれー、よかった、嬉しい。いや、プレゼントってあげて、あ、なんかまあうん、ちょっとつけるか分かんないなっていうより、完全に喜んでもらうやつがいいじゃないですか。 100点でした。200点ぐらい。うわ、嬉しい。俺逆に言うとプレゼントあげてこんなにスマッシュヒットしたこともないかもしれないぐらいの。いやそしたら明日だとかやべえやでしょでしょ。だから俺それを考えたんですよ。キックさん月曜休みだから今ならまだ間に合うなと思ったんで、そのタイミングもありき、でも黒のアンスリウムだと絶対似合うしってカモさんに言われて、あ、まあ絶対そうです、確かに黒間違いないなと思って、ぜひヨガタ来てみてください。すげえ、かっけー。こんだけ喜んでもらうと、いやめちゃ嬉しいよ。めちゃくちゃ、え、いいの？いいですよ、いいですよ。これ M 着てみたんですけど、まあ絶対 M です、キクさん。そうだよね。ていうか、なんでちょっと前に LINE でキクさんの持ってるアロハってサイズ M ですよねって、もうあの時から計画は動いていて、いや、なんでとも返さなかったけど、はいはいはい、そうなんですよ。だってここでもし、うんうん、いや最近もう XL なんだよねとか言われたらちょっと考えなきゃいけないし、 M はないと思ったんですよ。まあ一応確認しとこうと思って。でもアンスリウムは本当に表紙になライトニングの表紙になってたし、うんうん、キクさん黒絶対似合うし、う今季買ってない分、うわーめっちゃいいと思います。いやめちゃくちゃ似合うよ。キクさんやっぱ黒のアンスリウムやっぱいいっすね。最高だねこれね。サイズもちょうどいいんじゃないですか。ぴったりだと思う。ぴったりですね。それよりでかいと多分キクさん好きじゃないサイズなんですよね。ちょっと長すぎる。ジャストサイズ。うん。なんで、よかった。いいの？もちろんもちろんもちろん全然いいですよ、全然いいですよ。大成功ということで。ありがとうございます。よかった。じゃあこれ一生きます。いやこれは嬉しいよ。すごい嬉しい。よかった。いやちょっと嬉しい。俺も本当感動した。嬉しい。はい、というわけでキクさんのところで。髪やってもらいました。はい、夏なんでちょっといろいろ久しぶりに色を変えてみました。はい、キさんありがとうございました。ありがとうございました。いやこちらこそありがとうございました。本当にお気に入り。あ、いや嬉しいです。よかったです。ありがとうございます。というわけで、今日はドッキリというかプレゼント企画でしたが、まあ俺も髪もやってもらってね。はい、というわけでありがとうございました。ありがとうございました。お邪魔しました。またねー。